バニョラス湖は、スペインカタルーニャ州、ジローナ県プラダラスタニー郡のバニョラスにある天然湖。東岸にあるバニョラスの町が、湖名の由来であり、湖面は、完全にバニョラスの自治体域にある。西岸は、バニョラスと、プルケレスの自治体境となっている。自然な地殻運動による窪地に位置している。長さ約2100メートル。 幅約750メートルであり、平均水深は14.8メートル、最大水深は62.4メートルに達する。周囲長は9.13キロメートル、面積は1.12平方キロメートルであり、カタルーニャ州最大の天然湖である。バニョラス湖の33キロメートル南にはシルス湖干拓地があり、かつては面積約7平方キロメートルのシルス湖が、 この地域最大の天然湖だったが、シルスコは1851年に干拓されて、湿地となった。コイ、ラット、ソラリアフルビアティリス、サンフィッシュ、天地、ブラックバス、ウナギなど、在来種と外来種の両方が生息している。19世紀には、ノーザンパイク、ブラックブルヘッド、金魚などの魚類が導入されたことが知られているが、 近年の調査ではこれらの種の個体は発見されていない。1991年には世界ジュニアボート選手権が開催された。1992年バルセロナオリンピックではバニョラスコでボート競技が開催された。2004年には世界ボート選手権がバニョラスコで開催された。多くの外国人ボート競技選手、特にイギリス人選手に人気のある練習場所である。 バニョラス湖には、バニョラスの怪物という怪物伝説が伝わる。言い伝えによると、昔々のバニョラス湖には、怪物が住んでいたが、8世紀に、フランスの修道士である聖、エメテリオがこの怪物をなだめることに成功し、怪物は、温厚な草食動物に変態したという。今日でもこの動物は、固定で生きているとされる。2008年には、トニ・ヒメネスによって、 バニョラスの怪物という自動化が作曲された、バニョラスコのパノラマ、ありがとうございます。